真珠計画の革新について。今回は、ボルトの物語全体で続いている真珠計画の革新に迫りたいと思う。首謀者と考えられていた大筒一式が消滅したにもかかわらず、なぜか終結しなかったこの計画。もはやこの真珠計画は、誰がどのような意図でもくろんだものなのか。本動画では、ボルトの物語における最大の謎ともいえる難題を作中描写をもとに考えてみる。あらかじめ断っておくと、今回はボルトたちが住む青い星のことを便宜上地球と呼ぶ。このチャンネルでは、ナルトやボルトを他にはない視点で深掘りしていきます。新たな発見や面白さにつながると思いますのでぜひチャンネル登録をお願いします。まずは、この計画の内容を簡単にまとめる。真珠計画の表向きは、チャクラの実を食べるというもの。十尾は大筒木を餌にすることで、真珠へと進化する。この時、星に住む全ての命のチャクラが吸収されることで、真珠からチャクラの実が生成。この実を食べたものもまた進化するとされている。話は忍びの歴史が始まる前まで遡る。進化を求め、かぐやと共に地球に降り立った一式、大筒木一族の間では、二人一組の片方が十尾の餌となり、もう片方が生成されたチャクラの実を食べる決まりがあった。しかし一式の計画に大きな狂いが生じる。序列が上の一式が実を食べる予定で進んでいたが、かぐやが彼を裏切ってしまう。瀕死に追い込まれた一式は近くにいた次元という修行僧に寄生し、密かに生きながらえることとなる。そこからボルト第1部の約11年前まで時が経つ。次元の意識を乗っ取るまでに回復した一式は、科学者サンズアマドの元を訪れた。この時に結成された組織がカラである。ただ、ここまでの間に餌となるはずだったかぐやが忍びによって封印された。それだけでなく、一式は大きく弱体化し、寿命も迫っていた状況。彼にとって、真術、カーマを使って自身の器となる存在を見つけることが最優先となっていた。そこでアマドと共に行われたのがカーマの適合実験である。大筒木一式の要素であるカーマを人間に打ち込み、適合するかどうかを見るものだった。適合しなかったものは基本的に命が失われる。適合したものはより強く進化するが、大筒木の器として乗っ取られる運命を持つ。この実験から生き残った被験者は、無事適合したカワキと白きカーマを手に入れたコードの二人。一式はカワキが自身の器として完成する時を待っていた。しかし、彼はこのタイミングでアマドによる二度目の裏切りに見舞われる。カワキが木の葉の里に逃がされたことで、一式は忍びとの戦いを強いられることとなった。この結果、彼は寿命により消滅する結末を迎える。一式の意志はコードへと受け継がれた。コードは十尾に真術、爪痕でマーキングをすることで、木の葉の里へ爪垢を送り込んだ。この出来事がきっかけで十尾は進化する。第2部で猛威を振るっている人真珠となった。ここまでが真珠計画の概要である。予知能力を持つ家臣孤児によると、一式を倒しても真珠計画は終わらなかったという。十尾と人真珠には大筒木を捕食しようとする本能的な欲求がある。チャクラの実の生成に関わる十尾を止めない限り、問題は根本的に解決しない。では、第2部での真珠計画は誰によって続いているものなのか。結論を言うと、計画はアマドのものになったと考えている。一見、十尾が人真珠となって人々を脅かしている現状を作り出したものは、コードのように思える。しかし、そのコード本人は人真珠の誕生を意図せずに十尾を解き放っている。彼は誕生した人真珠を制御することができず、力で圧倒されていた。計画通りに進んでいないことはわかる。ただ、十尾または人真珠の計画かというと、そういうわけでもない。人真珠になるまでの十尾は、自我と知性を持たない猛獣であった。計画をしていたとは考えにくい。そこで次に考えられる存在がアマドとなる。この状況は実質的に、アマドによって作り出されたものなのではないだろうか。彼には十尾を間接的に進化へ導いた可能性があり、人真珠をよく理解している節もある。そもそもとして、アマドはカワキを大筒木化させているだけでなく、首謀者であった一式を裏切っている。計画を一式から奪ったと言えるだろう。そしてアマドには、コードを利用したと考えられる疑惑のシーンが2つほどある。一つは第1部55話での、アマドがコードに一式のホログラムを見せたと思われるシーン。一式が消滅した際、コードは十尾の監視をしていた。その時コードの手のひらの白きカーマから現れたように見える一式のホログラムは、大筒木の意志について説明した。これを自分の使命だと信じたコードは一式の意志を継ぎ、チャクラの実を食べようと動き出す。この時、アマドは腕につけられたデバイスに何かをつぶやいていた。十尾のいる拠点やコードを操作するコマンドワードを言った可能性がある。もう一つが第1部70話、アマドがコードの力の制限を解除したシーン。アマドはコードと目を合わせ、コマンドワードを言うことで能力の制限を解除している。これ以降、コードの目の色が変わった。このシーンからは内派一族のシャリンガンによる現実の特徴と重なる部分がある。
アマドの技術からはたびたび忍術や真術を思わせる要素を感じる様々な術を再現する試みを行っていたのかもしれない。そもそもとしてコードはアマドによって改造された存在。彼がアマドの制御下に置かれていても不思議ではない。実際にコードと同じ改造人間であるデルタはアマドによる設定次第で行動をある程度制限することが可能である。アマドは自身の持つ科学技術でコードを巧みに利用しているのではないだろうか。ジュービはコードに監視されていたが、反対にコードのことを見てもいた。人信じ祭りは初登場した際、コードのことを常に誰かに利用されることを運命づけられた童貞と言い表した。以上の理由からアマドはコードを使って真珠計画を継続させたのだと考えられる。ジュービと人真珠の最終的な目標は大筒木の捕食。そのジュービが世界へ放たれたということは人類滅亡へのカウントダウンが再び始まったことを意味する。大筒木の捕食によって始まる星全体のチャクラの吸収はその星の滅亡に直結している。続いてアマドがこの計画を続けている目的について考えてみる。地球は滅亡の一途をたどっているが、アマドが目指すものはむしろその逆だと個人的に考えている。彼の行動には一見矛盾しているように思える内容があった。ただその矛盾の先に彼の目指す世界があるのではないだろうか。未だ謎に満ちているアマドの行動。彼は娘のサンズアケビを完全再現するという目的を明かしているが、その裏に別の目的があるのではないかと考えている。結論、アマドは地球そのものをカーマに適合させようとしているのではないだろうか。真珠計画とはカーマの適合実験の延長にある、アマドの最大の実験である。彼の行動には、この目的につながる矛盾のような要素が存在する。それは、彼が世界を滅亡へ導く人真珠を生み出した一方で、それに対抗できる存在も求めているという点。その根拠の一つが過信孤児という存在にある。アマドは次元を倒すために孤児を作り、戦わせた。その際に次元から復活した意識は、アマドが孤児を作ったさらなる意図を推察している。孤児はジライアのクローンであることから、ジライアの遺伝子と宿命を持っているとされる。ジライアといえば、弟子から救世主を選択し、平和へ導くきっかけとなった人物の一人。意識が言うには、アマドはジライアが背負う変革の星にすがっていたようだ。彼の言う通りだとするならば、アマドは孤児が救世主を引き寄せてくれることを望んでいるということになる。孤児の場合はおそらく、ボルトとカワキのどちらを信じるかで悩むことになるだろう。第1部冒頭では、ボルトとカワキが崩壊した木の葉で戦う未来の様子が描かれている。この様子と重なるのがジライアの弟子であるナルトとナガトの戦い。ボルトとカワキの決戦も同様に、世界を救う存在が決まる戦いとなると言える。そしてこの救世主がどのように世界を救うのかが重要。真珠計画は地球を実験体にしたカーマの適合実験である。カーマと大筒木が乗っ取るものは人間だけではない。地球を含む星々にも当てはまる。星も基本的には全てのチャクラを吸収され、滅んでしまう。ただし、これが適合実験だとするなら、失敗例だと考えられる。そこで、もし適合に成功する例があるとするならどうだろうか。地球とそこに住んでいる生物が、大筒木や十尾などの脅威と共存した状態を維持することになるだろう。アマドが望む救世主とは、地球をこの状態へと導く存在である。また、アマドは孤児などの人物に大筒木芝居の細胞を移植した。そのうちの何人かが大筒木の力に目覚めている。この行為については、脅威に負けないための抗体を作りたかったのだと思われる。脅威の勢力をある程度まで弱めるための戦力を欲していたのではないだろうか。それはまるで、コードにカーマを打ち込んだ際の結果のようである。コードの実験結果は成功ではないが、興味深い反応が見られた。彼はカーマの拒絶反応に打ち勝ったことで、器としての機能を失った白きカーマを得た。カーマにはウイルスのような性質があることから、コードにはカーマに打ち勝つ抗体のようなものがあったと考えることができる。この抗体の正体として考えられる要素が芝居の細胞。アマドはこの実験結果を地球の規模で利用しようとしていると言えるだろう。芝居の細胞を移植することで、脅威と戦える力を持つ改造人間を誕生させた。人真珠が大筒木を食べれば、改造人間の生活にも危険が及ぶ。中には人真珠が興味を持ったことで敵対している改造人間もいる。改造人間たちは自然に脅威を倒すための行動に出るだろう。ただ、アマドの目指すものは脅威の撲滅ではなく、あくまで強制、脅威を完全には滅ぼさない絶妙なバランスを求めている。そのために、彼は大筒木の要素をコードを経由して十尾にも渡している。この要素が十尾を本能のみで動く獣から、自我と知性を持つ人真珠へと変えた。人真珠とただ争うのではなく、喧嘩や話し合いで落としどころを見つけられる余地が生まれている。アマドは大筒木の要素を利用して地球滅亡への大きな流れを作っている一方で、その流れへの抵抗力も生み出した。このぶつかり合いの先にある適合、つまり共存が、
地球を深海へと導くことになる。これまで大筒木と十尾を脅威とみなして戦ってきた地球、もしその脅威を新たな仲間として受け入れることができたならば、それは大きな強みとなる。以上のように、アマドには地球がカーマによる拒絶反応に耐え、進化することを望んでいる一面がある。勝利でも敗北でもなく、バランスを保つために耐えることが重要。ここでボルトという作品の忍者漫画としての要素が生きてくるのではと考えている。アマドと忍びの考えは意外にも相性がいいのではないだろうか。耐えるというと、忍びの根底にある思想を思い出させる。忍びには幾多の戦いに耐えることで進化してきた歴史がある。特に忍びの神と呼ばれた千住柱間は、忍者を耐え忍ぶ者と定義。彼は平和な世界のため、一族間の争いを終わらせ、忍び里のシステムを作り上げた。その他にも、国家間の力関係を均等にするために、9匹の美獣を振り分けている。無駄な争いをなるべく避けて耐えてきた。結果的には国同士で争うより大きな戦いを引き起こすことになってしまったが、一時の平和を生んだこともまた確かである。それに、柱間の夢はそこで途絶えたわけではない。彼の意志はジライア、そしてナルトが受け継いだ。ナルトは多くの美獣と心を通わせただけでなく、五大国を一致団結させた。団結した五大国の力は十尾の人中力を追い詰めるほどに強まった。忍界そのものが進化した事例だと言えるだろう。忍びは団結することでより大きな力に対抗してきた。そしてこの歴史は、現在のボルト第2部に続いている。この物語で新たに生まれる救世主は五大国のみならず、地球全体を団結へ導く、星を進化へ導くために問われるものは、忍び耐える者の意志となるだろう。最後に、アマドの目的である地球の進化の先に何があるかを考えてみる。地球が大筒木に適合した場合に何ができるのかというと、主に2つのことができる。一つは大筒木化したアケビを受け入れることができる。先述した通り、アマドが求めているものは地球が脅威と共存した状態。真珠計画が成功することで、アケビが生きていける環境が整う。アマドの悲願は彼女を完全再現することだけでは果たされない。彼女に再び人生を歩んでもらうことも重要としているはずである。第2部18話では、アマドはカワキとアケビにカーマを刻むかどうかについて交渉した。その際にカワキは、アケビが大筒木になったら容赦しないと発言。アマドはこの発言に対して、好きにしてもらっていいが、全力で抵抗すると返している。大筒木化したアケビをよく思わない存在はカワキだけではない。アマドは地球全体にアケビを受け入れてもらうように動いていると考えられる。もう一つ地球にできることとして、カーマを使って積極的な行動に出ることができる。いずれ来るより大きな戦いに備えることができるのはもちろんのこと、敵地に攻め入ることもできるだろう。ここで重要なのは、地球全体がどのような価値観を持って行動するかということ。これまで襲来してきた大筒木一族のように、力による支配と捕食を繰り返すのか、それとも別の方法を選ぶのか。この答えのヒントが、忍びの祖、大筒木羽衣の思想にある。彼はチャクラをつなぐ力と定義し、人と人の協力を重視していた。つまり、チャクラの本質は単なる力ではなく、心を結ぶ愛の力である。そして真術であるカーマも例外ではない。カーマにも愛としての一面がある。カーマの語源の一つと考えられるインド神話の神、カーマは愛の神として知られている。これは偶然ではないだろう。カーマを侵略の道具ではなく、愛の証として受け入れることで、その捉え方や使い方も変わってくる。また、アマドがカーマなどの大筒木の要素を使って地球を巻き込んだ真珠計画ではあるが、元をたどれば娘にもう一度人生を歩ませてあげたいという父親としての愛情が動機になっていることに行き着く。この個人的な愛がやがて地球全体の愛を確かめる実験へと発展した。一人の父親の愛が他の者の愛と結びつき、星の規模にまで広がっていくことになる。この現象をうまく利用することで、地球のような考えと愛を持った星をカーマのように複製することもできるかもしれない。地球外の存在に愛を伝え、つながりを広げることができる。この渦のような愛の広がりこそが、真珠計画が示すカーマの本当の利用価値なのではないだろうか。ここまで、真珠計画をアマドが地球規模で行うカーマの適合実験と捉え、その解釈の内容を解説してきた。アマドはあくまで実験を行う研究者の立場。どのような結果になろうと受け入れられる覚悟がある。地球さえも彼の実験体の一つに過ぎないという見方もできるだろう。アマドにはまだまだ謎が多い。どこまでの未来を思い描いているのかわからない人物である。目的や計画が他にあってもおかしくない。アマドや真珠計画について思ったことがあれば、ぜひコメントで教えてほしい。ちなみに、人間を対象にしたカーマの適合実験の個人的解釈についてはこちらの動画で解説している。合わせて見てもらえると今回の考察のさらなる深みを感じてもらえると思っている。ここまでの内容は、個人的な妄想を多分に含んでいます。多めに見ていただけますと幸いです。今回の動画に関する感想や意見がありましたら、
コメントで教えていただけると嬉しいです。もしこの動画が面白いと思ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。ご視聴ありがとうございました。